事故に遭った当初は本当にこう毎日何もできなくなったなと、できないことを本当数える毎日だったんですけども、まあ、少しずつ時間が経つにつれて自分に何ができるのかなって考えるようになった時に、まあ、例えば車椅子に出会った時に同じように足で歩いて目的地にはたどり着けなかったけども、車椅子っていうものを使えば今の自分でも行きたい場所に行けるっていう、少しずつまあ、違う自分にも何かができるっていう世界をまあ感じることができたっていうところがまあ一番大きかったと思います。それまでは事故にあって障害を持ってもみんなと同じようになりたいとか、みんなと同じようにっていう気持ちがあったんですけども、やればやるほどその違いをこう痛感させられたというか、自分のまあ体のことであったりとか改めてできないことがある中で、でもこうどうやったら自分にできることって増えていくのかなって考えた時に、自分のことを理解してもらうってあったりとか、自分なりに工夫したりやり方を変えたりして、みんなと同じようにはできないけど違った形でもできることって何なのかなって増やしていった時に、なんか同じでなくてもいいんだって思えた。違いがあっても自分がこう何かに挑戦することだったりとか、自分で新しい何かを見つけることができたら、その自分の世界に新しい価値が見出せるんだなっていう思えた時に、障害っていう違いを受け入れてこう前に進むきっかけができたなと思ってます。はい、三坂博之です。車椅子ラグビーの元日本代表で、その後は車椅子ラグビーのコーチのキャリアを得て、今は車椅子ラグビーの魅力を発信したり理解を深める活動として、まあ、ワンラグビーで、広瀬俊明と一緒に活動をしています。その他にも、まあ、障害であったりとかスポーツを通していろんな可能性を伝えるお仕事をさせてもらっています。元ラグビー日本代表の広瀬俊明です。現在自分で会社を立ち上げていろんなプロジェクトをやってますけど、まあ、その一つがワンラグビーということで、まあ、ラグビーも車椅子ラグビーとかデフとかブラインドとかタッチラグビーとかいろんなラグビーあるんですけども、それを一緒になってみんなで盛り上げようということをやってます。まあ、ワンラグビーもそうですけども、なんかあらゆる人がラグビーをこう楽しめるスポーツになってほしいですとか、あともともとラグビーはバラバラに今活動していたのを一緒になってこうつながることのこう力強さとか美しさみたいなことを伝えていけたらいいなと思ってますね。まあ、僕もともと大阪で同い年でラグビーやってたんですけど、その時は出会えたわけではなかったんですけども、ワールドカップ終わった後ぐらいにこう2人で出会って、で作りたい世界観がすごく似てるなということもあったんで、よっしゃ一緒にやっていこうっていうところから活動してますけど、まあすごい尊敬していつも楽しく刺激もらえて嬉しいですね、ほんまに。ありがとうございます。まあ今話してくれた通り、高校時代からスーパースターだったのでこう雲の上の存在でしたけど、でもまあさっき言った通り、こう彼が2015年のワールドカップで南アフリカに勝ってこう大きくラグビーブームメントを起こした時に、その翌年に僕らも車椅子ラグビーのリオパラリンピックで銅メダルを取ってっていうところで、一つこうラグビーで大きな成果を上げたタイミングで、まあ、そのきっかけで出会うタイミングがあった時に、僕はもうその時に絶対連絡先を交換しようとできないじゃなくてどうすればできるかっていうことを常に大事にしています。まあ、障害でもちろん向き合ってきた言葉ですけども、やっぱりこうできないって言ってしまえたらそこで全てがストップしてしまいますし、それ以上前に進むことはできないんですけども、今の自分に何ができるかと、今の自分がこの課題をクリアするにはどうしたらできるかっていうことを考えることによって、その一つ考えたことで一歩前に進んでいくことができるっていうことを、自分自身が事故にあって車椅子ラグビーっていうスポーツに出会って実感する日々だったので、できないじゃなくてどうすればできるかっていうことを常に考えて新しい挑戦を続けています。